オフコース感あるねっていう話、ね、そうそうそう、あそれはじゃあ作り終わってからできてから思ったんです。 そうですね、あのコード進行がやっぱちょっと似てるんですよね、たまたま、うん、たまたま。なるほどなるほどなるほど。オフコースのどれかっていうかよく分かんないですけどね、どあのイエスノーっていう曲なんですけど、ああ有名な曲ですよね。そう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 、あの曲すごい好きなんですよ。好きなの？いや大好きです。あそう、いやなんかやっぱ当時、うんうんうん、やっぱオフコース聞いてるとちょっと恥ずかしいみたいな、女の子っぽいみたいなのがあったで、そうね、恥ずかしいっていうか、まあ聞いてるよって大きな声で言う、そう女子が聞いてるっていうイメージだったんですけど、あの曲はなんかあがなえない魅力があったような気がしますね。